にちは。 YouTube を簡単に使いこなしていますか？最近なんですが、パソコンのブラウザーで、YouTube 検索を行うと、その検索結果の表示がちょっとね、おかしい表示になっちゃうんですよね。スマートフォンでの検索結果は、特に問題ないんですけれど、これ不具合なのか、スマートフォンに対応しているのか、わかりませんが、今回はそのお話をしたいと思います。YouTube のトップページです。はい、この検索に例えば私の、YouTube 簡単使いこなしを入れたいと思います。はい、検索します。はい、結果表示なんですが、以前はね、これ、左側に、寄せて、表示されてましたが、最近ね、このように、中央寄せというか真ん中に、検索結果が、表示されてます。これがね、不具合なのか、どうか、現在ではわかりません。試しにね、スマートフォンでもやってみたいと思います。スマートフォンの YouTube アプリです。右上真ん中、検索ボタンをタップします。YouTube 簡単使いこなしタップします。はい、このようにね、スマートフォンでの検索結果は、問題なくきちんと表示されています。今回は YouTube 検索結果の表示がおかしいということについてお話をしました。まだこれ YouTube からの正式なアナウンスがありませんので、不具合なのか、スマートフォンに対応した結果、パソコン版の方のブラウザーもね、このような表示になってるのか、それはね、また今後、YouTube からアナウンスがあるかもしれません。それまで、様子を見たいと思います。それではこの辺で失礼します。